おはようございます、こんにちは、こんばんは。フィリピン愛です。今日もウクライナのライブ最新ニュースをお届けします。ウクライナの大統領ボロディミル・ゼレンスキー氏がリブネ原子力発電所で国の最高軍事指導部と原子力関係者と会談しました。この会談は北部地域の安全性と強化策について話し合うために行われたようです。なるほど、ゼレンスキー氏がリブネに行ったのは珍しいことですね。なぜそこに行ったのでしょうか？リブネはウクライナの北西部に位置し、戦闘からは比較的遠い地域です。しかし、そこはベラルーシとの国境に近く、先週の中止された蜂起の後、ロシアのワグナー傭兵部隊が行動する場所です。なるほど、ロシアのワグナー傭兵部隊のリーダー、エフゲニー・プリゴジン氏は、ウクライナの北部国境にあるベラルーシへの移住の選択肢が与えられたということですね。そうです、正確に言うとプリゴジン氏はベラルーシへの移住の選択肢を与えられました。これはロシアのワグナー傭兵部隊がウクライナでの行動を終了し、ベラルーシで新たな活動を始める可能性があることを示しています。なるほど、ウクライナの北部地域の安全性と強化策についての会議が行われたことや、ロシアのワグナー傭兵部隊の動向が注目される理由が分かりました。続きます。ロシアの元武器商人であるビクター・ブート氏が昨年12月にアメリカのバスケットボールスターブリトニー・グライナーとの囚人交換で解放されたことが報じられています。このブート氏がロシアの地方議会の議席をめぐる選挙で極右政党の候補者として選ばれたとのことです。そうですか、その極右政党はどの党なんですか？ロシアの極右政党である自由民主党 LDPR です。 RIA 通信によればブート氏は中央ロシアのウリアノフスク地域の議会選挙において候補者として指名されたそうです。ブート氏はロシアに帰国後 LDPR に公然と参加したのですね。はい、その通りです。自由民主党は名前こそ自由民主となっていますが、実際には極右や超国家主義の立場をとっており、ウクライナへのプーチン大統領の侵攻を強く支持しています。なるほど、ウクライナ情勢に関連しているのですね。続きます。ジョー・バイデン大統領がヨーロッパに向けての出発を予定しています。彼の訪問の目的はウクライナに対するロシアの侵略に対抗するための国際的な連携を強化することです。ウクライナの戦争が2年目に入っており、この訪問は重要な意味を持っています。どのような活動が予定されていますか？バイデン大統領の5日間の訪問の中心は、今年はリトアニアのビリニスで開催される NATO サミットです。またフィンランドのヘルシンキも訪れ、4月に31カ国の軍事同盟に加入したノルディック国家を記念する予定です。さらにイギリスにも訪問する予定です。 NATO サミットの詳細を教えてください。 NATO の会合は戦争の最も重要な時点で開催されます。ウクライナの大統領ボロディミル・ゼレンスキー氏によれば、ロシア軍に対する反抗と防御行動が進行中であり、ウクライナの軍事指導者によればウクライナの東南部の領土を奪還しようとしています。ウクライナを守るために NATO はどのような行動をとっていますか？ NATO 事務総長のイエンス・ストルテンベルグ氏は6月13日にホワイトハウスを訪問し、バイデン大統領と共に西側の同盟がウクライナを守るために団結していることを明確にしました。続きます。最新の情報によれば、ウクライナではワグネルグループと呼ばれる傭兵部隊の内乱が起こっています。この出来事は、ロシアによるこの傭兵部隊がアフリカ大陸で行っている活動にどのような影響を及ぼすのか、西部や中部アフリカの多くの観測者が興味津々で見守っています。2018年にワグネルグループが中央アフリカ共和国 CAR に到着し、パンダンドゥンの蜂起に対抗するために戦闘を開始して以来、この武装集団はその活動範囲を拡大し、後にマリ、スーダン、リビアでも作戦を展開しました。内政の不安定化に苦しむアフリカ諸国にとって、ワグネルグループは命綱となりました。傭兵部隊が2018年に CAR のクアデラ大統領を反乱勢力から守った後、
ロシア語は CAR の学校で公式の教科として教えられるようになり、ワグネルグループの指導者たちは一晩儀で要人として扱われるようになりました。続きます。ウクライナに関しては強行特使であるマッテオ・ツッピ枢機卿がモスクワを訪れ、ウクライナ戦争に関する人道問題に焦点を当てた使命を果たしたと報告されています。教皇フランシスコはウクライナの戦争を終結させるためにイタリア司教会議のトップであるズッピ枢機卿に平和使節を派遣するよう依頼しました。ズッピ枢機卿はモスクワでロシア大統領ウラジミール・プーチンのアドバイザーであるユーリー・シャコフ氏やロシア正教会の副主教キリル総主教と会談しました。また6月にはキエフを訪れ、ウクライナ大統領のボロディミル・ゼレンスキー氏とも会談しました。ズッピ枢機卿は、イタリアの公共放送局 RAI に対して、これらの会議はすべて重要であり、特に人道的な側面に焦点を当てていました。私たちが注力したのは、平和計画や仲介ではありませんでしたと語りました。私たちは暴力が終結し、人命が保護され、特に子供たちの保護から始まるようにという大きな願いがあります。なるほど、人道問題に焦点を当てた訪問だったのですね。ウクライナの最新状況について具体的なポイントや出来事はありますか？平和計画に関する具体的な議論は行われていないようです。ズッピ枢機卿の訪問は主に人道問題に焦点を当てており、暴力を終結させ人々の命を守ることに重点を置いているようです。以上となります。今日も目に留まったニュースをピックアップしました。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。またチャンネル登録高評価いただいた方へ大変ありがとうございます。ありがとうございます。どうか素敵な一日を迎えてくださいね。ではごきげんよう。バイバイ。